ホワイトタイガーは普通のトラより攻撃性が高いですね。動物園で飼育されているホワイトタイガーは神経質で攻撃的な性格を示す例が多くあります。このような性格になる理由は人為的な近親交配による遺伝的な欠陥やストレスによる視力障害、弱い免疫力、聴覚異常など様々な原因があり、遺伝的な問題を抱えていることが多く、普通のトラに比べて刺激に敏感でストレスを強く受けやすいと言われています。そのため有名な動物園でもホワイトタイガーによる攻撃事件が多々報道されています。これを見ると人間の欲のせいで人工的に生まれてくるホワイトタイガーが今後いなくなってほしいと思いますね。